なぜ暗殺された日を記念日にしなければならないの？15年前、ダウンウォールを壊滅寸前にまで追い込んだ疫病の最中、宮殿を暗殺者が襲撃し、お母様の心臓を刺した。その後、その暗殺者を送った者たちは、私を権力争いの駒として利用しようとした。でも成功を目前にして、私のお父様、コルヴォアッターノにその陰謀を打ち砕かれた。この数年、お母様が望むような統治者でいられたろうか。今、私たちは新たな危機に直面している。クラウンキラーと呼ばれる怪物が私の敵を始末し、まるで父と私が糸を引いているように見せかけている。船に乗って世界の反対側まで行くべきか、それとも戻って皆に処刑されるべきか。お気をつけて、陛下。今日の祭典のことを考えると気が重いわ。印象指輪です。さあ、いよいよです。ありがとう、アレクシー。ドアを開けて。王国の麗しき女王陛下、エミリー・カルドウィン。我が臣民たち、今は苦しい時代ですが、今日は前の女王ジェサミン・カルドウィンを称えましょう。その遺徳が長く語り継がれるよう。エミリー、お疲れね、お父様。時が経てばジェサミンの命日を受け入れられると思ったが、そうでもない。お母様が生きておいでだったら、私には荷が重すぎるわ。お前はまだこれからだ。先導家どものことは気にするな。クラウンキラーは捕まえてみせる。必ずな。お父様が疑われている。私を守るために少し行き過ぎた行動をとっているんじゃないかと。いや、あえてお前の敵を狙うことでこちらに罪を着せようとしているようだ。何もかも捨てて逃げ出してしまいたい。時々やってるじゃないか。お前が屋根の上で夜を過ごしたことも知ってるぞ。勇気を出せ。儀式なぞすぐに終わるさ。王室護衛官とお父様、二つの称号を同時に持つことを禁止すべきだったわね。本日の儀式に先立って意外なお客様をお迎えしております。サーコノス公爵です。ラムゼーの話では特別な贈り物を持ってこられたとか。それは楽しみです。サーコノス公爵ルカ・アベール閣下。機械で動く兵士、すごいよね。どういうことだラムゼー。このようなもの許可した覚えはないぞ。および我が故郷に生まれし英雄コルボ・アッターの王室護衛官サーコノスより、この悲しき日へのお悔やみを申し上げます。そして南地平線の希望の星たる我が国から贈り物をお持ちしました。感謝します、公爵。まだお早い。私からの最高の贈り物とは家族です。ジェサミン・カルドウィンの姉を紹介しましょう。この国の正当な女王デリラ・カルドウィン。バカな。お母様に姉君が。我が愛しい姪よ、はじめまして。デタラメだ。我が父はユーホン・ジェイコブ・カルドウィン。ジェサミンは私の妹です。妹が亡くなった時、あなたの前に現れる準備ができず、ダンウォールを去らねばなりませんでした。ですが今帰ってきたのです。本当に母の姉なら歓迎いたします。お好きなだけここにご滞在ください。かわいそうね、悪しき過去にとらわれて。私は王位を取り戻しに来ました。ずっと昔にささやかれた我が父の約束を今こそ果たす。言葉を慎め。エミリー陛下はジェサミン女王のご息女だ。護衛官殿、殺人を咎められないと思っているのね。宮殿に守られてきた日々ももうおしまいよ。皆の者聞きなさい。私こそが正当な女王です。我らがデイリラ女王陛下。
その名に栄光あれ。エミリー・カルドニーとその父親を逮捕せよ。こいつらがクラウンキラーだ。なぜ。それまで厄介事には関わらない。エミリー女王を寝室に交流し、いずれ公務員事件所に入る。子供の頃父が全てを失ったせいで、今この制服を着て射撃場から来た連中と酒を飲みながら20歳の衛兵たちをロープガーデンの巡回に行かせている。ラムゼイ隊長、叫び声が。エミリー女王どうしました。こういうことだ、メイヒュー隊長。そんな、王室護衛官殿の武器か。二つに折り曲げることができるとか。の間には女王の最後の手段についての言い伝えがある。女王の寝室の隠し部屋にはでかい島一つを買えるほどの金があるとな。それからこの指輪は二つしか存在しない鍵の一つだとな。何が、一体何が。アレクシ、玉座の間、お父様。一人じゃ何もできない。ここを脱出しないと。あの地平線を何度見たんだろう。何もかも変わってしまった。王室護衛官はどちらに。クーデターが起こった。父は敵に囚われて今は監禁されている。どうから脱出なさってください。隠し部屋を通って今朝鳩場で船長がお父様に危機を知らせたいと言っていました。彼女とダンウォールから脱出を。アレクシ、ありがとう。さようなら。この連中は公爵たちに加担してる。封鎖した。時間は十分にある。来る者は全員足止めしろ。王家の部屋を調べてから戻って隠し部屋に閉じ込められなければ。公爵のパーティーから戻る者がいたときはお任せください。面白くなってきました。全てが変わっていく。そうだ、秩序があるべき形に戻りつつ。だってラムゼイ家はモーリーを治めていた。子供の頃は上流階級のバンディング家やボイル家の者たちと遊んだもの。そして隊長は高い地位に戻られ、thank you.
二度とこの手から離さない。ソコロフがこの鍵を作ったのね。お望みのものは手に入れたかしら、ラムゼイ。ダンウォールタワー頂上、王の部屋を。ここでおとなしくしていなさい。後で必要になるかも。状況が分かるまで身を隠す必要があるわね。後場に向かわないと。ダンウォールから出ないと。デリラがお父様を石に変えてしまった。元に戻す方法を見つけないと。町中は公爵の部下だらけね。ムーア部長が確認したところ、エミリー・カルドウィンがタワーから逃げたようだ。奴を見つけなければならない。以上です。やめろ。この道は永遠。船長と話をするべきね。女王陛下、私を信用していただけるのか。光栄だ。エミリー女王、まるでコインの片面のような、そんな暗い顔をしないでくれ。クーデターが起きて、クラウンキラーの罪を着せられたのよ。誰だって暗い顔にはなるわ。私はミーガン・フォスター。古いお仲間に雇われている。アントン・ソコロフ。南部で恐ろしいことが起きている。その警告に来たんだ。ソコロフなのね。でもコルボはいない。サーコノス公爵がデリラという女と一緒にいる。あいつらは玉座の間にいた全員を殺して、デリラが何か説明できないようなことをした。逃げるしかなかった。できることは限られている。これは私の船、ドレッドフルウェール。準備でき次第出発しよう。クラウンキラーが人殺しを始めたカルナカに行く必要がある。かつてデリラが滞在していた地で何が起きているか調べなきゃ。コルボ教の娘だな、間違いない。もう行くか。ええ、行こう。